弁圧製剤、木スペレット製造販売、住宅の秘密測定、群馬県産材をはじめといたします。木材販売の奥島商店です。いや、皆さん今日どうだったですか？なんか一日むちゃくちゃ暑くてですね、群馬県前橋地方は、最高気温37度っていう予報だということでお客様から聞きましたけども、なんかそれよりもね、あったような気がします。本当に気持ち悪くなるぐらいですね、むわっとした、まあそんな一日だったなと思います。まあでもなんとか今日も一日無事に仕事を終えることができまして、まあ、家路についているところであります。明日はですね、ちょっと朝ですね、猫の額ほどしかありませんけども、庭のですね、草むしりをしてですね、少し、やっている家庭菜園の 手入れをして、その後にですね、少しずつまた動き出そうというふうに思っております。弁圧製剤のこと、木質ペレットのこと、住宅の気密測定、VOC 測定、群馬県産材をはじめとした木材に関すること、持ち込み、丸太、持ち込み材の人引き製剤に関すること、何かございましたら福島商店までお問い合わせください。